ありがとう、ありがとう、君の笑顔が僕を支えてくれていたんだ。どうか涙は隠さないでいて、その雫が明日を照らしてゆく。お前確か21だったか。これからはもう組の未来を背負わなくちゃならねえ。お前は死ぬには早すぎる。物事には神社つもんがあるんだ。誰の命令にデモとか口答えしてんだ。兜を担いで必死に走らんか。それはまさに血を吐くほどの決意。工藤の兄貴は早見に有無を言わせなかった。半端ではない工藤の兄貴の気迫を前に、早見が俺を背負いに来る。わかりました、すぐに応援を呼びます。お前は天羽組にとって何よりも変えがたい宝だった。悔しいぞ工藤。お前と共にこの道歩んでいきたかった。そして頭が工藤の兄貴に話しかける。工藤、射程を守って死ぬなんてお前ら実にね。ちょっと待っといてくれな。俺がそっちに行った時はまた日本史でもやるか。小林、てめえは強い。だがその力を無軌道に振るな。工藤の兄貴だったそうだ。何ですか、邪魔な奴はやっちまった方が早いでしょう。ビビらせれば無駄な喧嘩もなくなるでしょう。バカ野郎が、邪魔な奴じゃねえ。人気外れな奴をやるんだよ。俺たちは極道、男の道を極めるのが生き方だ。無駄に殺したり弱い者をいじめるのは仁義に反する。お前からしたらほとんどの奴は弱い。暴力を振るうなら仁義外れ相手だけだ。分かったか。罠か、てめえは強くなりてえんだろ。なら誰かのために強くなれ。自分のためにやってる奴はここぞですり抜けるんだ。誰かのために振るう剣には魂がこもるんだ。そういう剣は当たるんだよ。分かった、我が僧な。工藤の兄貴、お世話になりました。昨日この罠か総一郎が必ず切り捨てます。少しだけお待ちください。工藤の兄貴、寂しいっすよ。俺まだ仁義全然覚えてないっすよ。もう教えてくれないんすか。またおかしいことしちまったら誰が咎めてくれるんすか。どうしちまったんすか。口うるさかったじゃないですか。お願いです、何か言ってください。この兄貴、俺が絶対に昨日やりますから。そして南雲の兄貴も須永の兄貴も、兄貴、天王寺組は俺が破壊してやりますから。いいか、この世界は後進を育てるのも仕事だ。厳しくても構わねえ。舌を一人前にしてやれ。工藤の兄貴、でも教えたって育たないかもしれないし、やめるかもしれないっす。おやろ、そんなこと言うならよ、なんで俺はてめえに教えたんだ。育たねえとかやめるとかわからねえだろうが。教えるべき相手に必死に教える、それが組織を強くするんだ。おめえが俺から教わってきたことを今度は弟分に返してやれ。工藤の兄貴、うちの組はな、そうやって年々と受け継いでんだ。俺もな、教わったことを一生懸命お前に伝えてるだけなんだよ。家にタコができるくらい言われた説教なのに、なんで今こんなに聞きたいんだろうな。工藤の兄貴、早すぎますよ。もう一遍あの話してくださいよ。織田の兄貴